それでは皆さんお集まりいただきまして誠にありがとうございます。それでは改めまして、ここで、開会の、言葉させていただきますのでします。皆さんこんにちは。改めましてよろしくお願いいたします。KLMC コンサート、久しぶりにですね、こういうふうに開かせてもらいました。ちょっと私ね、いろいろ考えがあって、もうメモに書いてきました。これを読み上げさせていただいて、言葉に変えさせていただきます。本当に2年半ぶりの KLMC コンサートです。2010年にですね、発足をさせて、していただいてから、12年になりますけれども、なかなかこのコロナ禍でですね、活動休止を、余儀なくされて、モチベーションが随分下がっていたと思います。本日はですね、これだけの数も、何組でしたっけ、10組ですね、10組も集まっていただいて本当に嬉しい限りです。今まで計画とかして準備して、でやるぞと思ったら中止延期ということが2年半続いてきて、もうすぐすぐ疲れてきたところだったんですけど、ようやくこうやって場所が、持てるということが本当に嬉しい思いです。一昨年からのですね、度重なるそういう宣言、そういうものの発出もできなかった、本当につらい思いをしてまいりました。でイベントに対してもですね、特に風当たりが強くて本当につらかったと思います。でこれは2年間の間にですね、安全な場所をいろいろ探して、でせいぜい我々 KLMC としては合同練習会というのを持つのが精一杯でですね、こう公に演奏が今できていなかったところが非常にもう苦しい思いのところでした。しかし皆様はですね、各グループにおかれましても、各環境、こういう環境下の中で工夫していろいろ練習やら発表の場をですね、それぞれ持ってきておられましたので、本当に素晴らしい活動をしていらっしゃったなということを見させていただいてました。で SNS やら LINE を通じてですね、輪を広げていただいて、で仲間がつながっていって、いつまでもこう音楽の話がですね、できるという状態を2年半の間保ってきていただいて、本当に嬉しい思いでした。で、その中でいろいろ国やら県やらの発表があってですね、三重県としては三重県指針というのがたびたび発表されてですね、イベントに対してこういうふうにしたらやれるよというようなことも示してきましたので、そういう基準に合わせてこういうコンサート会場の設営をですね、できるということがありまして、新しい生活様式というんでしょうか、そういうものについて、これが定着していくということが私たちも願うところであります。ただ最近またちょっと拡大傾向ですので、くれぐれもですね、まだまだ注意を払っていかなきゃなりませんので、万々歳だということではありません。残念ながらこの KLMC の会員の中にもですね、ロックバンドがあります。エクリプス、クラシカルレジェンドというロックバンド、素晴らしいバンドがあるんですけども、こちらが今はもう完全にそういう休止をですね、余儀なくされております。これは勤務先の事情ということもありまして、活動が完全に休止になっております。その2チームがですね、戻ってきてくれると、本当にこの KLMC がまた復活ということに相なるかと思います。しかしながら今日は会員以外の方、フレンドシップ、の、グループ何組来ていただきました。特にジャズ関係とかですね、そういうところで、新しい部門の方に来ていただいてますので、本当に嬉しい思いです。またこれを機に今後につながりでですね、お付き合いをちょっと続けていただければというふうに思っております。で、これまでのちょっと鬱憤をね、ここで晴らしていただくということで、このステージ今日は長丁場になりますね。1時始まりで、6時前までというようなことですので、各グループ十分演奏させて、していただく時間を取りましたので、思う存分演奏の方をしていただければと思っております。ただこういう時期ですので、大声とかですね、飲食、この会場内での
そういうことのご注意、3密にならないようにということでご注意の方をお願いをいたします。消毒やらそういうものは外に準備しておりますので、そこでたびたび手を洗っていただいたり手を消毒していただいたりということで、お願いをいたします。それじゃあ、この KLM コンサート17回になります。16回で途切れてましたので17回になりますので、17回コンサートは開始させていただきます。それから今日ですね、会長の、永田会長においでいただいてますので一言ご挨拶をいただければと思います。よろしくお願いいたします。どうも皆さんこんにちは。本日は今増増さんの方からございました2年半ぶりということで17回目のコンサートということでございます。先日も、ミヤキョンズさんが、KMJ の方の本選に出ていただきました。ちょうどコロナが始まった時はアフターコロナ、コロナが終わってからという形の合言葉でやってきたわけでございますが、なかなかコロナが終わらないという形の中で、現段階ではもうウィズコロナという立場の中でいろんなことをしていかなければならないという状況になっています。で、先ほどもございましたが県の方の方針もある程度もう整ってまいりました。コンサートにつきましてもある程度の間隔を置きながらやればまず問題ないだろうという形の中で、多分営業を止めていくというよりはこれから経済活動いろんな活動を並行しながらやっていくパターンになっていくと思いますので、よほど広がらない限り今後これが急に中止になったりということはないというふうに思います。ただそうは申し上げましても今日も皆さん全員マスクつけていただいておりますけれども、感染対策をしていただくことは重要でございます。よくこういう会場で体温を測るやつがあると思います。あれ実際は表面の温度を測っているだけですので、実際の体温ではだいぶ違ってます。ですからね、入念を入れるんであればこういう時に朝起きていただいて実際の体温計で測っていただいて来ていただくと結構1度ぐらい違うこと多々ありますので、そういう形の中で体調に気をつけて、そして、寒気がしたりちょっと偉いなと思った時には逆に自主的にですね退いていただきながら、こういうような会がずっと開けるような形で頑張っていただきたいなと思っております。今後ウィズコロナ、これがぜひとも克服してオーバーコロナとなるような形の中で我々も頑張ってまいりたいと思いますので、先ほども言葉ございましたけども今日は大いに発散していただきながら、あまり椿は飛ばさない形の中で頑張っていただきたいと思います。本日はご苦労様でございます。どうもありがとうございました。そういうことで、これからコロナにまだまだ悩まされますけれども、気をつけながらコンサート、こういう音楽活動を続けていきたいと思います。それでは開始したいと思います。今日の MC はマリコ・メアリーさんです。昨年ですね、NHK のど自慢で本選の四日市会場で金婚観合格をなさいました方でございます。ぜひそのところもまた何か調べておいていただけると。じゃあマリコ・メアリーさんにマイクを渡しますので、どうぞ皆さん始めます。よろしくお願いします。司会を進行させていただきますマリコ・メアリーです。よろしくお願いいたします。少し、ね、お時間遅れてしまいましたが座ったまま失礼いたします。